どうもヒロさんです。今日はね、リクエストにありました。これと、これを使って3分間で何回くしゃみができるか挑戦していきたいと思います。ではね、まず3分。いきますよ。位置について。よーい、ドン。あと43秒です。はい。今日はね、この、とてもつまらないくしゃみの動画を上げました。次回は、一発芸を、ちょっとね、やっていきたいと思ってます。それでは、さよなら。チャンネル登録よろしく。